しょ、おはよう。肉は？肉？ゆめちゃん、肉は？肉？いや。肉？もう打ち破られてる。ってことはだよ。もしかしてだけど。うら肉？何やってんの？なんで登るの毎回。ミーちゃん、危ないから降りなさい。この野郎。ミーちゃん。はい、これだな。はい、もう、陸。わかった。やればいいんでしょ、やれば。これでもう安全だぞ、2人とも。